本当の家庭的なものいっぱい。女の子っぽいっていう。すごいじゃね。スゴジュ常備。お前立ち悪い。普通にどうした浦田がスゴジュ常備してると思ったじゃないですか。めっちゃなんか汚いなと思って、賞味期限見たら2023年2月。捨てろ。ゲームお前使う機会ないのさ。やばいね。発動しなかったんだね。でもこれ本来のスゴジュより倍増してんじゃないか。確かに。そうだね。これ指定されてる。えぐいみんなに言い方すんじゃん。